ということで、残念ながらお魚は釣れませんでした。まあこればっかりはしょうがないですね。なんか見た感じ周りの人も全然釣れてる気配しなかったですね。まあでも今回初めて、ポタ電を使って、お湯を沸かしてみたんですけど、やっぱりポタ電いいですね。なんか安心感もあるし、これからね寒い季節になって、換気しなくても、お湯を沸かせたり、するのは、とてもいいですね。はい。これからねまだ1時間半以上かけてね、帰宅するので、安全運転で帰りたいと思います。それではまた次の動画でお会いしましょう。さく太郎でした。